お疲れちゃんです、ラットです。というわけで今回もクラッシュロイルやっていくんですけど、今日はですねこちら30日で北海道を極める企画12日目やっていきたいと思います。というわけで今日のテーマなんですけど、序盤に大ダメージを受けないっていう、まあ当たり前当たり前のようなこと言ってるんですけど、やっぱ高回転デッキって序盤に大ダメージを受けてしまうと、後半こう追い上げるのめちゃくちゃ厳しくなってくる。なので基本的には 1-0 でね、勝ちたいデッキなので、僕よくあるんですよ。序盤から大ダメージを受けて、あ、最初のダメージなければ勝てたのになっていうのがよくあるので、ちょっと序盤の立ち回りね、丁寧に意識っていうのを、今日のテーマでやっていこうかなと思います。さあ、次勝てばね、ちなみに今シーズンの最多トロ更新なので、ガンガンね、ホグでトロ上げていきたいと思います。さあ、よろしく。序盤大事。マジ最初集中ですね。大型か高回転かどちらか。で、最初のセパレートのこの助とかも、端前からウォールブレイカーとかたまたま来る可能性もあるので、ケツからスケレトンセパじゃなくて、ちょっと高めからね、今みたいなスケでセパすると、する方がいいですね。そういうなんか、本当に、まあ、腐ることもあるし、大してね、あんま変わんないように見えますが、結構大事です。相手出してこねえのか。行く？なんだろうね。これでわかる。テスラでイモルって何よ。クロスだったらさ、イモンないよね、これ。いや、クロスなのか。もしかして。クロスだな。これクロスだな。こう何が出るかわかんないけど。おい。さあ、いいキング起動だ。クロスだ。いや、これ勝ったらでも今季最多って美味しいよな。うわぁ。遅延がなかった。終わったっすね。僕結構ガチで。遅延型は無理よ。本当に。マジで無理よ。通んないよ。本当に無理だって。バカー。でもね、僕今日一回勝ったんですよね。生放送でなんですけど、遅延テスラにね、勝つ奇跡の試合がね、あったんですよね。これ勝つってやばいです。相手テスラもトルネもあって、ロケ削りできるのに、勝ったんですよね。どうやって勝ったんだっけ？なんかもう、一生、クエイク打ってました。本当に。ほんで、ただそれだけです。一生クエイク打って、戦ってました、僕。よいしょ。そしたらもう相手こう攻めてくるよね、間違いなく。いや、でもタゲ取れてる。あ、鬱陶せえな。あ、でも変わってね。これでも両サイドにこう振られるというか、僕の攻めてる逆をこう攻められるのは嫌ですよね。正直ユニット系で抑えてきたらロケ砲削りしたいんですけど、まあそんなことはねしてくれないと。さあ、できるだけ小物で回して、さあ、このロケ削りですね。問題はマジ、この全無視でね、鬼攻めます。鬼攻めて、いや、ワンチャンあるんじゃない。このアイウィズもやだね。アイウィズもやだね。さあ、ウッド、いや、マジでワンチャン勝てそうじゃないですか、本当に。だからね、ずっとこうちっこいので回しまくるだけなんですけど、これがね案外良かったりするんですよね。いや、俺これ勝ったらやばいよ、マジで。本当に。これ勝ったらやばいよ。本当にやばいよ。本当だからね。いや、このね、絶妙な許容。いや、マジでやばいよ、俺勝ったらこれ。ケツバラキ一緒。おい。うー、怖い。手が震える。一回ここね、甘えさせて。よしよしよし。確実にね。お相手なんかしてる。なんかトレーニング使ったぞ、相手。なんか俺のなんかに絶対ひよってんな。君ひよってんねー。さあ、ホグ。まあ、テスラかな、どうせ。さあ、クエイクで削ってくよ。削ってくよ。マジ、一生これするだけなんですけど。え、マジで勝てそうじゃない？これ、相性いいのかな？え？悪いっすよね、絶対。俺、これ、だって、いつもマジで勝てなかったもん。え？すごい。
妖霊多分今すごい妖霊相当多分アホが入った。いや入れ。おい、え、いやこれ俺が笑う方でしょ、なんで君が笑う、逆逆逆、いやでかっ攻撃されただ。いや4が多いね。いやどんどん行こう、やばいよ今のに勝てたの噛みすぎん俺。まあなんかなんか運が良かったんでしょ。くしゃみが、ごめんなさい、カットしてるかも。よいしょ、さあ SP からねちょっとプレッシャーかけていこうか。いや今の勝てたらマジでかいよね。いや俺次の相手はまた何も出してこねえタイプだ。これでクロス置かれるのかな。一応バルキリーホグぐらい構えてね。ワンチャン同じ説あるよな。バルキリー、バルキリーインドラ、まあスケラとかかな。スケラかバルーンかな。ファイブ？なんか普通のラバール的な。いやちょっとわかんないですね。うわーなんか嫌な感じではある、間違いなく。うわラバっぽいな。あでもファイボだったからロケット押しが無双する。見残りテスラどれぐらい頑張る。さあラバルっすね。いやーこれ勝ちたいね、これ勝ちたい、マジで勝ちたい、マジで勝ちたい。ファイボだからロケ砲無双です。ファイボザップだと思うのでここでケツラバ来たらしっかりロケ砲から入りたい。いやでも来ねえから、うわータイミングかぶったけど、いやーかぶったな、最悪だな。ユニット出す、出したらホグ飛ばして、いいんじゃないで次のテスラは、いんいやこれ悩むな、なんかどう出してもあんまり良くない方向に行きそう。いやあれなんか、いやいいよ、なんかめっちゃいい感じになってる。たまたまロケホ奇跡の M、 え、あ奇跡の M、 相手からしたらこれちょっと早めに行ってホグも行って、よしよし、ババで囲みたいのか相手を。いやいい、いやいい、良すぎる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 。待って待って、運がええよ多分こんなうまくいかんやろ普通。さあこれはまあ一本折らせていただくでしょう。さあでも右側は一応1900まで削ってるから、まあ、ここでテスラ置いて一応バルーン回ってきた時用にちょっと回したいよね。1コス2コス系で、 いいファイボだ。まあまあ守れはしねえのか、ちょっとやだな、ワンチャン守れる。ああ守れねえのか、全然守れんかったな、ワンチャンもなかった。インドラやだな、一応ザップ警戒して、いやいいよいいよいいよ、これ拡散できるでしょ。よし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 、いやこれもうパーティータイム来た、パーティータイム来た。相手これ絶対無理、相手も絶対無理、相手絶対もう無理。パーティータイム来た、パーティータイム、この辺に絶対ユニット来る、そっちだった。いやマジか、いやでも行って行って行って、絶対絶対絶対ロケホいるし、インドラインドラ、あ、あ、待って、勝ったと思った、勝ったと思った、まだ勝ってね。いい一発、ナイス！いや、でけえ。いや、まあこれは相手が嫌な目だったら、ちょっと話は変わるけど、ファイボーズとのやつはずに神相性、ナイス！いや、今季最多をね、着々と更新してる。いや、いいよ。神相性、これ、今みたいなの欲しいな。今ぐらいがよかったな。来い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 。さあ、よろしく。スターライト。なんちゃらライト族うまいですからね。ベンズライトとか、なんか、エガライトみたいな、なんか、いや、よくわからんけど、ライト族いるんすよね。さあ、なん使ってんだろうな。タルババー、なんで、高回転なウッドもスケもアイスピもなかったんや。エレジャイとかかな。いや、スケラだな。エレジャイタルじゃねえもん。遅延スケラだ。いや、これ勝てば本物だ。
チンエンスキャラだ、間違いなく、間違いなくだ。ここちょっと攻めっ気で強めで、バルキリーが前行くと、オッケー、あーこれ M してもよかったかな。テスラ置いて、ふうふうふう、スケはいらんな。オッケーオッケーオッケー。いやダメージはまあ勝ってるものの、遅延スキャラに勝つのはやばいよ。もう勝ったかのような話し方してるけどね。遅延スキャラはやばいって。きついって、マジで。もう100ゼロとかじゃねえよ、もう。1万ゼロぐらいきち。だから、ロケ場の拡散で。うわ、いい。いい防衛や。てか、いいファイブや。まあ、行っていいな。行くだけ行って、取れねえか？降りか？うわぁ、いいキング起動や。うまい。普通か？アイスピで削らしてくれや。削らしてくれや、そんぐらいよ。削らしてくれや、そんぐらい。おぉ、ロケットしないダメージ受けてんだよ。いや、ワンチャンあるぞ、マジ。道のテスラ寝てね。何寝てんだあいつ、何やってんだ。マジ集中。鼻息でかくてちょっとごめん。聞こえてねえか。いやーダメージちょっと追いつかれたな。いやマジである、本当にある。一発入れよ豚、やる気出せ。いや本当にちょっと無言でごめんね、マジ集中してる。来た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 、待って待って、もうやめろもうやめろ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 、よしよしよしよって、やばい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 、待って、やばい、いややばいよ今日の俺、やばい、過去一強いかも。遅延テスラクロスに勝って、遅延スキルに勝って、やばくない、やばいよね、やばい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 。しかも相手さ、そこそこにつく強い、そこそこに、いや、えぐい。えぐい、えぐい、えぐい。次勝って7号いける。やばいよ。全然喋ってないね。俺。こんなに喋んないことないぐらい。いや、マジでね。
解説とかね、する余裕がないんですよ。もっと慣れたらね、あー、ここはこうで、だからとかこう言えるかもしれないんですけど、まだ本当にね、ちょっと連動的な部分でね、そこまでの余裕がないのはちょっと申し訳ないんですけど。さあよろしく、ダークライダー。ポケモン界最強が、クララワ界に、絶対強えじゃん。ふぅ。なんだろうな、デッキ。勝てばマジ7-5。ああ。まあ、ジャイスケラかゴレクロとかの2択ぐらいじゃないかな。ん？ラバクロ？いや、待って、予想外すぎるデッキ来たな、今。ちょっとやだな。ホバリングとかベビーやだな。うわ、マジか。いて、ジャックー。いや、勝てる、絶対勝てる、絶対勝てる。追いつけ。序盤のダメージを今日は防ぐっていうのが課題。よく耐えた方、よく耐えた方、今の耐えたなら大丈夫。俺、入るな。オッケー。よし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 、いいよいいよ。問題は今回の相手はラバクロとファイボなんですよ。やなめだった、絶望だったけど、ファイボだから全然あるね。マジである。ロケホーとテスラ両方巻き込まれるのはマジで避けないといけないね。あとはあれかな、ホバだな。ホバとロケホー2周目欲しいな、これ正直。ファイブ打つよな。いや、ちょっときついのか。いや、全然ある、全然ある、マジである。いやー、ファイボでも関係ねえのか。雪玉系列じゃねえとダメだったかな。ロケット星が行かれると、これランバーっすね。ロケット星が行かれるのがよくねえんだよな。いやー、くそー、これ勝てそう。勝てそうだな。序盤のバカ痛いダメージなければ勝てそうとか思ってるんですけど、無理かな。いやー、悔しいな。時間的にも。いやー、くそー、無理か。久々に当たったな。ラバクロなんかやんねえっすもんね。まあまあ、もったいないよな。でもやっぱ序盤のね、ロケホーとテスラが一緒に巻き込まれなかったらっていう世界線を見てみたかったな。多分なんすけど、最初の遅延テスラクロスとか、遅延スケラとかよりも多分ラバクローンの方が勝ちやすいと思うんですよね。あんまでもやんないからな、わかんないですね、立ち回りが。あんま当たんないよね、ラバクロ。さあ、ちょっと買ってきたよ、ホグ。トレネかな？いや、ドリルか。撃ったれば撃っただったけど、まあないから路強でダメージ稼ぐよね。一発入るのでかっ。いや、なんだろ？ああ、まあさすがに。いや、でかいな、これ。マジ流れがめっちゃいい、今の。削れる。次はテスラがあるかな。まあ、高回転ドリルとかかな。いや、でも相手何も出してこねえからな。ちょっと重量級ドリルかもしれない。これメガナイトとかなのかな。いや、マジだから、ドリルでだけ出して待つって何？諦めたとか取るね。まあ、諦めねえよな。なんだろうな。いや、マジでわかんないね、相手のデッキ。ユニット出しても腐るから、ここでクエイク打つのマジで大事です。エレキ。エレキ。行こうかな。行っていい気はしたけどな。守れるなら結構入ってくんねえか。折ってほしいけどな。そこまでいかんか。いや、オッケー、スケがあるサイクル。
いや、オッケーオッケーオッケー、いい。ダメージ受けたけど、相手のタワー見てもらえれば分かるんですけど、両方削ってて、しかも俺の方が総合的なダメージ与えてるから、そう考えると押してる。余裕で押してる。なんならもう神相性じゃん、これ。あ、やばい。バルーンはね、相性悪いんだ。バルーンがね、出てくると話がすごい変わるんですよね。これやだな。ケツペッカしてくんねえかな。いや、してくれたから行くよねっていう。これって止まんないな、普通。いやー、そっち行くか。いや、完璧すぎる防衛やろ、相手の。いや、それは相手がうまい。これ、テスラもう一周回します。次のバルーン用に。そっち来んのか。延命したい。削る。いや、もうちょいダメージ稼ぎたかったな。でも今のなんかもうちょっとやってよかった気がした。でやっぱ負けるとしたらこっちだからな俺。これ相手フリーズあったな。やべえ、待って、やばい。いや、耐える。耐えろ。うわー、やったー。いや、俺、余裕で耐えれると思ってたな。こういうのが良くないね。もう 100-0 で勝ちたい。いやー、まあでも、遅延スキルとクロスに勝ったからなーっていう、変な光があるっすね。よくね、よくね、よくね。もう満足しちゃってる自分がいる。あんなよりもね、圧倒的勝ちですよな。もったいない負け方してる。あ、ドリルだ。これ難易度結構鬼っすね。勝ちたい。でも鬼だからこそ勝ちたい。テスラの突破がねきついんですよね。いや、そこそこに入ったね。いいタイミングだね。バルキリーユニットがね1体出るタイミングで飛ばしたから、相手がねバルキリーちょうど裂いてコストがなくてテスラ置けないっていうやつですね。あれ、早いタイミングで出してたら、あ、やばい、待って、あー、まあもうね、単純にテスラだけでねバルキリー保護抑えられてたんで、これ1コスで近畿道かな、あるかな、1コス。あー、ボンバーか。まあまあ、まあ、いや、こっからなんだよな。問題はこっからバルキリーホグしたいな。一旦今はテスラだな。一旦ホグ飛ばしてテスラで守られる。次っすね。次仕掛けたいな俺は。暇だからクエ食ってもいいけどな。アイスピー、いや、いて、これ回ってなくない？いや、回るんか。早えな。回るの鬼早え。削り欲しい。ナイス。いや、一発。いや、でかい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 。今の一発マジで。うん、でかい。いや、お前2発殴んの。マジか。俺が一番びっくりしてる。このボンバーに来ると思ったんだけど、来ないっすね。こっからちょっとクエイク削りやっていかないといけないかもですね。普通の削りだけだと負けそうだから、クエイク回ったら結構積極的に打っていきたいかも。いや、お、ホグ、お、待って、帰ってくんなよ。いや、いて、一発入る。いや、でかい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 。待って、運がいい、やっぱ今日は。今日は運がいいけど、怖い。今、テスラ使ったよな、君。あー、で、来るな。
あるよ、あるよ、落ち着いて。これをクエイク削りでいいな、ホグどうせ取んねえし。耐えれる、耐えろ。アイスクエイク打っとけんない。オッケーオッケーオッケー。いやー、その前のとかの負けがやっぱねすごいもったいなく感じちゃいますね、本当に。まあでも最初はやっぱ勝てたから今日はマジで満足ですね。ちょっと今後もねスケラーとかクロスとか負けた相手にもっともっと勝てたら最高かなと思います。いやこれラバクラは多分無理だけど、このイクマンペッカーはもうぶっちゃけ俺が舐めてたっすね。本当にごめんなさい。もったいないね。これ勝ってたらだってトロ60変わってるわけですから、75いってたんでね。というわけで、まあ、ホグクエイク本当極めると多分何にでも勝てるぐらい超強いっぽいのでね。皆さんもぜひこれを機にね、一緒に強くなりましょう。良ければチャンネル登録、高評価もね、よろしくお願いします。では、お疲れちゃんでした。またね。